今夜、都内で行われるライブに向かう人にスマホの中を見せてもらうと、操作中になってますね。はい、はい、これって今もう入れてからかなり633日。イベントに参加するときインストールを求められることもある接触確認アプリ ココア。はい、会場の中に、うん、同じ空間の中に入る。2年前に導入されたココアは、新型コロナに感染した人が登録すれば、接触した可能性がある人に通知が届くアプリ。先月までのインストール回数は延べ4000万回を超えています。ただ、これまで9月末よりですね、事実上機能していなかったと。一部の OS でおよそ4ヶ月間通知が届かなかったり、アップデートすると強制終了したりするなど、たびたび不具合が。その一方で、感染拡大の防止に一定の役割を果たしてきました。このココアについて、今日、河野デジタル大臣は。ココアを活用する前提が変わりますので、ココアの機能停止ということになると思います。政府が打ち出した感染者の全数把握見直しに伴い、アプリの機能を停止する考えを示しました。ところで河野大臣、どことなく動きがふわふわしていますが、腰痛予防のため椅子をバランスボールに変えていました。アプリの機能を止める日時は決定次第発表するとしています。今日のイベントに参加するためココアを入れたばかりだったという2人。サービスを廃止しますよってことが今日発表されて、びっくりびっくりです。みんな濃厚接触者とかじゃないっていうのが分かるから安心できる面があるし、重要だったんじゃないかなって思います。河野大臣はココアを総括するため今後利用者に対しアンケートを行う考えで、まだアプリを削除しないよう呼びかけました。一方、東京都でも方針変更が。今月26日から国の方針に沿って感染者の全数把握の見直しを行うことを決定。見直し後の届け出の対象は65歳以上の人、入院を要する人、重症化リスクがあって治療薬の投与または酸素投与が必要な人、妊婦に限定。これら以外の人については都の陽性者登録センターに自ら登録してもらうことで健康観察などのフォローアップを行います。ただ見直し後も都は感染者数の総数を変わらず把握できるということです。